い、皆さんこんにちは。おうちでタップ踊る夏子です。ですね、今日はご報告がありまして、私この動画の中でもね、何度かお家を探していますと言っていたんですが、実は次のお家が決まりました。はい、9月末が退去期限だったんですけれども、8月の終わりから探し出してなんと10日ぐらいで見つかりまして、なんか本当にいいご縁をいただいてですね、大家さんにも不動産屋さんにもとても親切にしていただいてですね、うちのこの難しい条件にもかかわらず、いやこれね、ほんと大変なんですよ、お家探すの。でもね、割といつもちゃんと見つかるんです。感謝です。もうマジで感謝です。私と娘と猫と、ピアノとタップ板とこのたくさんの板たちと共に、お引越しします。はい。ということで、多分このお家からお送りするのは今日が最後かなと思うんですけれども、はい、今後ともどうぞよろしくお願いいたします。はい、ということでですね、今日は、お家引っ越しの準備として、我が家の冷蔵庫を紹介します。我が家の冷蔵庫は実は世の中では桐ダンスと呼ばれているものなんですけれども、まあそれね、ちょっと解体しようかなと思って、そんな様子でしたり、あともう一つはですね、なんかこの最近諦めでもないんですけれども、こうなんかこういう感じ、なんて言うんだろうと思ってたんですけど、おそらく無常感です。はい。私とても何か無常感を感じておりまして、なんだろうなと思って鴨の長明の北条記をね、読んでみたんですよ。そしたらもう、これだと思いまして、鴨の長明という人は、京都の神社のなんか次男さんだったらしくて、いい生まれにもかかわらず、何かいろいろなことで、自分が神社にの神主さんになれなかったり、周りでも火事があってお家がなくなったり、そういうことがしょっちゅうあったらしいんですね。で、私もしょっちゅうお家がなくなるわけです。いつも定期借家なのでね。で、そうやって何か、それでも人は生きているし、同じ町がずっとあるようでいて、その中の人やはどんどん入れ替わっているみたいな、常に物事は変化し続けてるっていうようなことですね。無常感。永遠なものはないよねっていう。だけど常に入れ替わってるからこそ永遠であるとも言えるっていうようなね、感じを、なんですよ。はい。それで北条記を朗読しながらタップが踏めるのかどうかチャレンジしてみました。もうね、なかなかできなくて、多分20テイクぐらいやったんですけど、はい、そんな様子をお楽しみください。それでは、どうぞ。じゃーん、我が家の裏庭です。今日は雨が降っておりますが、このね、背の高い、これは菊芋で、今、ね、この菊がいっぱい咲いてます。このお花が枯れた頃に、この下にね、お芋ができるんですが、今月引っ越しが決まりまして、この植物たちをどうやって引っ越すかな。ビーバーもみんなね、だいぶ大きくなりましたし、後ろには柿の木も生えてきています。こっちはヤーコン。ねえ、
エアコンあそこに埋まってんだけどな。ということで引っ越し準備編です。はい、これがうちの冷蔵庫です。調味料はね、上に乗ってます。砂糖と塩、味噌、蜂蜜。で、野菜がこんだけしかないですけど、ここに並んでて、コーヒー豆、木豆があって、あとはここを開けると、ほら、卵とトマト缶が入っています。そんなぐらいですね。あと粉とか。このうちで冷蔵庫として使われてた桐ダンスなんですけど、ほらもうボロボロで壊れているので、さすがに解体して猫の爪研ぎ板として再生しようと思います。はい、我が家のいいでしょこれ。こういうのなかなか捨てづらいですよね。でも何に使えると思いますかこれ。まあね、考えます。ずっとこれうちの冷蔵庫として食品を収納してきたんですけど、さすがにねぶっ壊れてるので、結構簡単に解体できます。綺麗な景色だねこれ。なんかこういう何かにして撮っとく？お庭を眺める窓とか。窓にしては幅がありすぎるよ。そうかな。造形として美しいんじゃないこれね。抜けなさそう。抜けるかな。あ、抜けそうだ。釘抜きとかはないね。どっか行っちゃったんだよ。はい。なんか解体ねしようと思ったんですけど、なんかこの板材料が良すぎて捨てるに忍びなく。これは次のうちの猫の爪研ぎ用に柱の養生とかに全部ね使おうかなと思って結局、はい、これ全部解体した板は取っておいてあります。でこのタンスもねベコベコになってたところだけ抜いて、あとはちょっと使い道が思いついたのでこれも一緒にお引っ越しすることにしました。以上、桐ダンス編でした。ちょっと不安げな。はい、いくつかね一緒にお引っ越しする子は植木鉢に移していきましょうね。時間のあるうちにね。これは食べたアボカドの種から出たちっちゃい子ですね。もう大きいビワたちはね連れていけないかな。みんな大きくなったのに。
この菊芋はね、掘って食べてから引っ越そうね。ここはね、食べたみかんから出たみかんの苗がいっぱいあるとこなんですけど、ここはね、みかんを育ててるんじゃなくて、ほら、アゲハを育ててるんですよ。ね。ちっちゃい子もいるかな。ほら。ここはね、アゲハ保育園なんですね。あ、いたいた。ね、この人たちも解体で壊されちゃうときにみんな死んじゃうと嫌だから一緒にお引っ越しできるかな。はい、ちょっとね、このお庭ともお別れなんで一つ実験をしたいと思ってて、これね、ここの土ってなんかとても粘土質なんですよ。こういう風に塊がゴロゴロ地面の中にあって、これ水につけてみて粘土になるかちょっと試してからお引っ越しねしたいと思います。はい、ちょっとね、さっきの塊洗ってお水につけてみます。はい、北条記の北条というのはですね、1畳、昔の単位なので3メートルぐらいの四角いお家を、お家といってもいおりですね、を鴨の長明がね、山の中に建てて、そこからこう世間を観察していたらしいんですよ。まあ、ここと同じぐらいなんですよ、ちょうど。ここ北条なんです。3メートルあるかな。3メートルないぐらいですけど、まあでもほとんど4畳半ですね、北条記。で、しかもその固定のお家じゃなくて持ち運びできるような木の土台の上にこう柱を立てて、かやぶきでやったいおりにずっと住んでいたらしくて、なんかその辺もね、とても共感しちゃったんですね、私。ゆっかの流れは絶えずして、しかも元の水にあらず、よどみに浮かぶ歌方は、かつ消え、かつ結びて、久しくとどまりたる試しなし。世の中にある人と住みかと、また核のごとし。朝にしにゆうべに生まれるならいい。ただ水の泡にぞ似たりける。知らず生まれしぬる人。いずかたより来たりて、いずかたへか去る。また知らず仮の宿り。たがためにか心を悩まし。何によりてか目を喜ばしむる。その主と住みかと無情を争うさま。いわば朝顔の露に言いならず。あるいは露落ちて花のこれり。残るといえども朝日に枯れぬ。あるいは花しぼみて露なお消えず。消えずといえども
夕べを待つことなし。はい、ということで、今日のおうちでタップいかがでしたでしょうか。豊穣期なんてね、タップでやらなくていいよって感じですよね。まあでもね、ちょっと最近私タップダンスとは一体何ぞやというところをね考えておりまして、まあタップのリズムをキープして自由に朗読をすることができるのかどうかという試みでした。はい、なかなか難しいですね。まあ日々チャレンジは続きます。ということで来週、再来週は引っ越しです。それではまた皆さんお会いしましょう。またね。